次、行くぞ、ほら。町の外じゃ両軍が睨み合ってるのに。怖いんだよ。不安だから酒に頼るのさ。頼ったことあるの？市場は品薄、船も陸に上がってた。穏やかに見えるが緊迫状態が続いている。今なら騒ぎでも起こせばマザークリスタルに潜り込めるかもしれない。そう言うと思ってた。人手がいるわね。すぐにでもガブを呼んで合流しましょう。それまでは潜入経路探しだな。 トルガル。おい、逃げよう。 何が起こってるの？わからない。トルガル、こっちだ。 街が燃えて、いつも気づいているはずだ。合流するぞ。街の中央にある鐘楼だったわね。ザンブルクの青竜騎士団か。 グッズを探さないと。 先を急ごう。 あいつらは正規軍の仲間か。殺せ。
見て、あの鐘楼よ。ああ、急ごう。
取る。
グッズはまだかしら。Thank you.
こっちだクライブ。やっと会えた。グッズ、無事だったか。ひどい目に遭ったよ。よし、ここを離れよう。なんだ。あれはドレイクテールのコア。どうしてあんなところに。これからどうするんだい？コアを破壊する。そんなの無茶だよ。事態が落ち着けば軍が介入してくるだろう。コアの場所も分かっている。今が絶好の機会だ。今ならバハムートの姿もないわ。グツ、少しでも安全なところへ逃げて。二人を置いて逃げやしないさ。俺も男だ。腹をくくる。そうだ、仕入れた物資が少しあるんだ。必要なものがあれば言ってくれよ。か、金はもらうぞ。後でばあさんに怒られるから。ありがとう、グッズ。な、何が見たいんだい？仕上がったよ。これでいいかな。仕上がったよ。家事はもういいんだね。
いのかい？トルガル、大丈夫か？マザークリスタル、ドレイクテイルはすぐそこよ。ここで破壊しましょう、クライブ。ああ、行こう。だが、どこでバハムートが現れるかわからない。ええ、気をつけましょう。ひどいありさま。どうにか進むしかない。クライブ、この気配。ああ。やはりエーテルだまりか。みんなアカシアになってる。ジル、やるしかない。炎よ。
しろ。今行く。女子を追う。今はともかく先へ進みましょう。私も急ごう。We'll be right back.
ジョシュアのことならきっと大丈夫よ。ああ。だといいが。どうしてクリスにないわね。そのようだ。Let's go.
どんどん強くなってる。考えるのは後にしよう。今はとにかく俺たちのなすべきことを。ええ。あの中から抜けられるか。行ってみましょう。静かに。人の気配だ。誰か。ハウエ。お前は。一体何が。まさか。お前もオリビエを渡さない。オリビエだけは誰にも渡さない。それがシルベストルとの間にできた子ですか。なぜです、母上。なぜ裏切ったのです。大罪人が。答えなさい。あの野蛮人の娘、生かしてやっていた恩を忘れたのか。エルウィンという男はロザリアを守るため陣水しすぎた。国などという入れ物にどれほどの価値があるのか。父上は国を守っていただけではない。そこに住む民を守っていた。たかが民草を守って何になる。真に守るべきはそれを滑る者、そしてそのための高貴な血だ。血筋さえ絶えなければ国は作れる。民草を生み増やすことさえもな。私の血、そして私の腹から生まれた子、高潔なる血さえあれば世界を滑ることができる。だからザンブレクにロザリアを売ったのだ。バハムートを生むルサージュの血をも取り込み、この地上に君臨する最も高貴な子を成すためにな。ロザリア公国。あなたにはもうジョシアがいただろう。何を言う。お前はドミナントに覚醒しないばかりか。父親に似てたくましく、しぶとく成長して、その強さはジョシアにこそあるべきだった。強い嫡男は妾の子に違いないと周囲に笑われ、フェニックスを持つ子は病弱。彼女の腹には重かったのだと下からそしりを受ける屈辱、決してお前などには分かるまい。お前さえ
クスを宿していれば。それでも幼いジョシアはあなたの期待に応えるために国を担う重責に耐えていた。だから俺は盾となった。ジョシアを守るために。だがあなたは何をした。耐え難い現実から目を背け、ただ逃げただけじゃないか。俺たちを捨てて。ジョシュア、私の哀れな子。あの日あの子は助かるはずだった。そのための迎えも。なのにどうしてお前が生き残ってジョシュアが死んだのだ。あなたは本当に何も見えていないんだな。外を見ろ。ジョシュアはそこにいる。バハムートと戦っているんだぞ。目を刺すつもりか。そんなこと俺がさせない。クライブ、
Thank you.
やらせはしない。
やりましたよ。このディオン、ザンブレクの闇を打ち果たしました。父上。クライブ、マザークリスタルが。ああ。ひとまず脱出だ。待って、兄さん。彼には恩がある。わかった。殿下指揮の下で独自に展開しており、こちらが統制できる状況にございません。ディオンにここまでするとは。とにかく総力を挙げて新皇宮の召喚に取り掛かれ、都市部は後回しだ。もたもたするな、急げ。直ちに。殿下。ディオン、貴様、血迷ったか。すぐに青龍騎士団を止めろ。ご安心を、民には手を出さぬよう伝えてあります。お助けに参りました、父上。助け？今、ザンブレクは闇にまみれております。その根源こそ逆賊アナベラに他なりません。
こんな時に何を言っている。父上、おいたわしや、あなたは闇に蝕まれ、ご自分を見失っておられる。思い出してください、父上。あなたはとても心の優しい異性者だった。それがなぜこうも民をないがしろにするようになったのか、なぜ新たな火種をまこうとしているのか。御賢人の皆々も心当たりがあるだろう。すべてはこの女が我がザンブレクに現れてから。だが広がった闇もこの人形を失えば全て消えよう。何を、ディオ、ゲーカに刃を向けるとは何事か。カモン、捕らえろ。父上、かつてあなたはこうおっしゃられた。人が死ぬなら埋めばよいと、建屋が燃えれば建てればよいと。なれば全ての人々が死に絶え、全ての建屋が焼き尽くされた、その時国は、指導者は、神は一体どうなるのでしょうか。今や多くのマザークリスタルが失われた。黒の一帯は広がり続け、人々は混乱している。この国難こそ我々が民を守らねば。それが他国に戦を仕掛け、バリスゼア全土を手中に収めようなどと、あなたは皆が築き上げてきた愛するものを全て灰にせよとおっしゃるのか。ディオン、お前はそれを。私が灰にしろと言ってるんだ。みんな焼けばすぐに肩がつくじゃないか。バハムートになってさ。ほら、バリスセアを手に入れてよ、兄上。くれると思ってた。本当はもう少し早くこうなってるはずだったけど。まさか貴様が。お前は本当に我慢強いね。でもこれでようやく壊れてくれそうだ。ミュトスが近くまで来てる。さっさと暴れて奴に駆られておいでよ。ねえ、バハムート。父殺しのディオン。話は後だ。ここは危険です、母上。さあ、お早く。夢に違いない。近寄るな。
それをつなぐ思念。思念は自我と自我を絡め、非我の境界を曖昧にする。なれば再び個として存立せよ。その思念の鎖を断ち切る。人よ、あるべき姿に戻るがよい。断りの名をもって創生に至る原初の鎖を。楽にしろ、国王陛下。久しぶりに抱いてみるか。前にしたのはいつだったかしら。もしお望みでしたら。いつもながら従順なことだ。人は驚くほど脆い。力を得ようが、さまつな感情に振り回されて自戒する。簡単にな。だから思念なぞという鎖を生み出し、その脆さを補おうとする。弱きが言う下策でございましょう。火の粉が開口したことで、一時のことなれど無休の力を解放した。間もなくミュートスは我の器として完成し、では創生も間もなく。そのためには何時らの言う信頼、敬意、慈愛、ミュートスにまとわりつく人の思念を排除し、この手に取り戻さねばならん。原初の鎖によって人は無となり、ミュトスへの思念は断たれる。だがもう一つ、ミュトス自身の発する思念は新たな鎖を生み出さんとも限らん。思念は紡がれる。そうなる前に全てを断ち切る。形なきものを切れとはまた異なことをおっしゃる。何時の斬鉄剣は何のためにある、オーディン。我とミュトスは一つとなり、まことあるべき世界を創生する。ミュトスも人として進化させてはならん。全ては
御身のために。様、